皆さんこんにちは、ペソでございます。ハオでね、続きやっていきたいと思います。はい、ね、アマホールをね、最後の砦でですね、規模8の防御度99ということで、この状態になっちゃうんじゃないかと思ってるんですけどね。僕だけですからね、できるだけね、半兵衛さんと半兵衛さんはもう燃やし隊に入るんで、成功法でいきますね。マンガさんとかは行ければいいかなと思ってるんですけどね。もう打たれちゃうよね、当然やね。あ、でもあまりなかったね。もう成功法でね、どんどん行っちゃおう。これは真下へ、まあ取り付くのはここを本当はつきたかったんですけど、対角線でね、2兵使いましょう。はい、で、こっちへね、雨が続くね、今のうちに近づきたいね。で、カンペさんのちょっと兵力を減らすのはできるだけ避け、カンペさんじゃない、ハンペさんね、できるだけ避けたいので。雨であってもね、進軍していきましょう。はい、で、潜入、はい、2落ちますね。で、今のうちに神戸さん、ポジションいいね。おっと、燃やしていきましょう。ロックしたい、一瞬ロックしたかと思った操作ミスでしたね。よし、ここから行きましょう。まあ、できるだけね、ちょっと兵はいただきたいので。
300兆か。でしたけどね。あお、クニーサさん投与できたね。あ、鹿之助さんいた。はい。吉久さんね、
宇山さんね、まあ政治がいいですね。で、秋神さんでいいのかな、秋上さん。水戸屋さんかな。またいっぱいいたね。佐世さん。で、本庄さんね。で、天郷の、なんていうのかな。はい。誰にしよう。あ、そう、勝間さんがいたんだ。そうですね。あ、でも兵力ね、300いるのは大きいな。でね、クニーサさんと、あ、そうだね、天郷一族と鹿之助さんとかは残して、横道さん、立原さんをこっちへ移動させようか。こっちもメンバー足りないよね。こっち6人か。いけんのかな。あ、いけるね。
れていくか。
ことないね。はい、コロクちゃんのところね。あら、溜まってないね。ここは一人ね。こっから誰か呼んじゃいましょう。政治の高い人、まあ山田さんあれだから、治安ですね。準権。はい、で中ね、安藤さん。ああ、下妻さんが動ける。はい。さんとはっちゃんで訓練、はい、来月やな、攻めるとすれば。ではですね、ちょっと25分オーバーしちゃいましたけども、今回ここで終了させていただきます。また、
次回ですね、もうまた本国来た時に論語交渉ありますんでね、ちょっとそれを忘れんようにねやっていきたいと思います。でこっちへねもうちょっと兵力をね固めないと、で信長三本陣はこうですよね。まあここのね、信濃の国をちょっと取っていくような形を取れればと思っております。それではまた次回ご期待ください。さよなら。